彼女はこのスラム街でひどい目に遭っていたんですけど、周りにいる彼らが彼女にひどいことをしていたんですよね。じゃあなぜそういうことをしたのかというと、彼女の見た目ですよね。この大きな傷があるんですけど、これが原因で周りからいじめに遭っていたんですよね。そこを王子様に助けてもらって、王子様はいじめたやつらをボコボコにしたんですよ。彼がいじめのリーダーなんですけど、単行部があったり包帯や絆創膏をしているので、相当やられたんだなってことがこの絵を見れば分かると思うんですよ。ただ彼も悔しいのでやり返したいんですよ。叶わないのが分かっているので、だから嫌がらせとして彼女の方にタイヤを押し出してるんですよ。じゃあなぜタイヤを押し出すのかというと、彼女のこの傷の原因がおそらく車にひかれてできた傷なんじゃないかなって思うんです。だから彼女のトラウマを思い出させるために彼はタイヤを押し出してるんです。